すごく個性豊かで明るく元気のいいチームです。すごく身長が低いチームなので走ることとルーズボールとリバウンドを徹底するようにしています。私の新チームは4冠を取ることを目標にしているので、去年のウィンターカップ予選ですごく悔しい思いをしたので、その思いをぶつけて優勝、絶対に優勝します。学校の友達やたくさんの先生方、そして家族からすごく支えてもらっているので、絶対に感謝の気持ちを忘れずにこれから練習をしていきます。これからも応援よろしくお願いします。はい、今のところはトレーニング期間を経て、今は基本練習をまだ繰り返している段階ですけども、やはり去年がもうずっと去年とその前と2番手なかなかトップ取れなかったんで、その思いがあるので、来年はそういう面では必ず期待はしてるんですが、2年生が主体で去年やってたもんで、まあ、選手もそれなりに頑張ってくれると思うんですけど、とにかく去年悔しい思いをした1年間だったんで、来年はぜひとも4冠を取るつもりで臨んでくれということは伝えてありますので、まあ、選手が多分やってくれると思います。期待して待ってます。はい。